焚き火台を買いました。ただ最初こっち買ったんですよ、ブラックフライデーで。家に来たらこんなサイズとはちょっと思ってなくて、なので同じものをサイズ違いを買って2つ、使ってみようと思って今日持ってきました。キャンプ自体久しぶりなんで初使用ですね。久しぶりでつかんくなってる。ついた。いただきます。うまい。今日は DD タープの 3.5×3.5 をなんていうんですかね、これなんとか張り 3.5 四方のタープで、字幕テロップに載せときますけど、こういう感じで最悪フルクローズも一応できるので、3.5 でちょうどジャストですね。3メーターだったらちょっと狭すぎるかなという具合で設営してます。ちょっとお冷やで。よいしょ。できましたね。おお、いただきます。ああ、効く。
たいと思います。豆腐を出す。うわ、豆腐入ってるやん。そう。うわ、豆腐入ってたこれ。すいません、豆腐入ってるの知らずに買った口です。まあいっか。うわ、気持ちじゃない。さて、豆腐たっぷり。いただきます。うん。四川風。うまい。うどん、冷凍うどんです。よいしょ。できた。拭いてる。できました。煮込みチゲ鍋うどん。いただきます。うん、うまい。
良さそうですね。嘘。イン。完食。